どうも、ともです。今日は夕方来てます。先発はこのブルフラットを、ちょっと自分でカットしてます。こんな感じです。
いつもの場所に移動してきました。時間がないんで、ちょっとシンガー的なやつでしましょうかね。やっぱりここおったね。ここさっきまで人がずっと入っとったけど入られんかったんすよ。だけど釣り方が違うけん絶対自分が来たら釣れると思ってました。そしたら2投目。しとった。うわー来た。はいはいはいね。散々ここおったんですよ、人がマジで。よいしょ。はい。でも絶対ちょっと調子に乗ったこと言っていいですか。自分なら釣れると思ってたんですよ。はい、レイドのこれですね。何ですかこれ。後で書いときます。エグチャンクかね。拾ったエグチャンク。これも50アップでしょ。52ってとこですかね。はい、やりました。はい、
大潮なんでね、釣れると思ってました。はい。はい、ありがとう。今日も遊んでくれてありがとう。はい、今日は夕方フィッシングでした。はい、トムの放課後部活終わり。はい、バイバイ。